進化しました。できました。私今日は何ですか、このなんかバネバネがなんかいますね、このタープにね、はい、これはね、風が強い時ね、風が強いとタープが切れたりします。なのでサスペンションつけてあげます。そうすると多少伸び縮みするので、ロープとかタープが破れるのを防いでくれます。はいはい、はい、はいよ。今日の一品は鶴屋さん、鶴屋のワイン屋さんのぶどうスパークリングジュース。光っちゃってる。ワインジュース。冷え冷えです。うまそうじゃないこれ。うまそう。イエイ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 。ほら、めっちゃうまそうだよ。イエイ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 。はい、開けてみようね。お、トクトクトク。はい、じゃあ乾杯。はい、乾杯。やりたかった。うん、美味しい。うまい。すっごい濃いね。美味しい。うま。これからどんなもんだかわかんない。うん。カリカリ。取ってます。あ、チン。消えないで乾杯。うまい。うん、カリカリ。うん。カリカリ。進化しました。ファイヤー。ファイヤー。絶対無理だってそれ。熱いって。熱いって。熱いって。焚き火で調理をするとこうなる。うどんを投入。いけ。俺言うの？危ない危ない危ない。あ、またやってる。やってる。
箸が持てだと箸が持てません。箸が持てない。美味しそう。とろけるチーズ投入。違った。チーズ溶けてないけど。あ、落ちた。ああ。うまい。うまい。うん。うん。いただきます。うどんでだっカルビ感が。何感？だっカルビ感はね、だっカルビ感。ちょっと薄まったけど。うんうん当たり。まあまあ。おいしい。チーズ溶けた。チーズ溶けた。あ、溶けてない。すっごい脂っこい。鶏の油と相まって。うん。油そばだこれ。油そば。うん、美味しい。本日のメインイベント。本日のメインイベントです。スウェーデン統治に投下しました。お、いい感じ。上がってきました。さすが火起こし名人。来ました。来ました。スウェーデン統治です。これで1時間以上は燃えるかな。すごいすごい。さあ、盛大なキャンプファイヤーの始まりです。イエイ。イエイイエイ、きれい。あ、マシュマロ買ってこなかったね。売店でも売ってた。仕方がないから買ってきた。クレープ食べる。あ、そうだな。来ました。きれい。もうあんなに隙間が出てきちゃった。おじじの歯みたい。スキッパー。シュークリームいただきます。デザート好きなんてすごいね。デザート付き。豪華フルコース。普通のコーヒー。うまいよ。
痩せ細ってきた。上から見るとね、今レッチリなの。めっちりだ。ちょっと青いの出てきた。これね、みんな取ります。あ、やっぱ軽い。外側が望遠のなんかブランケット欲しいな。そうね。ね。このパチパチに勝てる。だからブランケット。北斗七星。寝癖つかない人っていいね。はい、朝食です。自家製レタスと安いフランクフルト。だけどこれ映えないわけがないね。何もかかってないけどね。無農薬レタス。オーガニック。家庭菜園。だからね、これ派手に使っちゃっていいのかよ。バラの花のようにね。お、上手じゃん。もうバラの花しかもうバラの花、見えないよ。バラの花です。見てこの加工感バッチリの肉。加工感バッチリのハムに昨日のフレッシュレタス。昨日のだから昨日のフレッシュレタスをフレッシュじゃないの。これをちょっと焼いたフランスパンに挟んで、これをお上品に見て、この映え。そうだけど、ああもうダメ。はい、これがね、栃木県佐野名物芋フライ。芋を揚げてます。で、芋フライです。いきます。裏はね焦げてます。気にしない。ほら、ソース味。あっちゃ。甘いソース。甘いソース。うまい。ホクのね、ガリガリ。ホクのガリガリ。温め方失敗。IQ の低さが出ちゃった。さよなら。何が一本。入るんでしょうか。閉まるんでしょうか。さあ、これは閉まるんでしょうか。ほら、余裕だよ、余裕。